バットノットフォーミーのイスラエル・クロスビーによるベースを紹介します。バットノットフォーミーの構成は A、B、A、C、1625で始まり1、3、6、2、5、1。4へ向けての2-5でブリッジでは4から1に向けての2-5があり、6マイナー、2-7、フラット6-7、これは2-5の2のトライトーンサブスティチューションで、その後5-7となって、A メロの1に戻ります。C メロはブリッジとほとんど一緒で最後の4小節は2-5-1で終わります。とても単純なメジャートーナリティの曲です。アーマド・ジャマールのカバーではキーが C メジャーで、後半から F メジャーへ転調しています。ここでベースを弾いているイスラエル・コスビーは非常にリリカルなメロディーラインと2ビートの中には美しいフィルインを入れています。ウォーキングベースはシンプルで、音の選び方としてインバージョンを好む傾向があります。4ビートではかなり長いスパンで一つのパターンを維持し続けて、あまりフィルインを入れません。コードトーンよりもメロディーラインを重視しているベースです。Thank you.